賞金ですね。賞金の抽選は、もうご参加いただいた時点で、まずデイ1参加で一口。デイ2も、合わせて参加いただいた方は、二口。で、配信中に、覚えてるかな皆さん。ルールブックには提示したんですけど、祝、初カスタム。まあ、びっくりマーク。全員に2000円が当たる可能性があります。開始、A1 が、さゆあみ鬼ごっこ。これは、僕が昔からですね、カスタムに参加したいけど、ちょっと自分下手っぴだしなーっていうことで、なかなか参加できない方にも参加してほしいという思いがあって、鬼ごっこだったら、誰でもいけんじゃないのって思ったことがきっかけで、構想しました。で、このさゆあみ鬼ごっこは、エイムいらないです。というかですね、武器持っちゃダメです。村人さん、私以外は全員村人さんになっていただくわけですが、武器持っちゃダメです。ただ、落ちてる武器以外の物資は持っていただいて大丈夫です。当然ながら、ですね、ドロップ率の調整はこちらでしてますので、実は3バックが出なかったりとか、2バックレアだったり。もしかしてこの規模で、経験あるカスタムってかなり美味しい。はい、美味しいでしょう、そうなんですよ。その代わり、規模小さくなることは予定してたから、2 days 丸ごと抽選させてもらいます。で、もちろん、この1試合目に関しては、鬼、私ですね、さゆあみが、追っかけていくわけですけど、最後、残った方が、MVP となります。フラッシュグレネードだけ落としてた気がするので、フラグで、逃げる、当てて逃げるっていうのはありですね。で、近接武器、フライパンとかですね、こういうのも、ドロップしないように調整しております。ただ、車が、置いてあったと思うんですよね。車で引くのだけは、ご勘弁ください。基本的に鬼がですね、死んだら、その時点でワン待ち目終わっちゃうので、はい、攻撃は絶対に、これはやらないようによろしくお願いします。はい。で、場所はですね、パラモを予定してたんですけど、パラモが選択できなかったので、サノクで今回開催をいたします。参加者様は、配信映像を見ながらのプレイは禁止とさせていただいております。音のみ流すのは OK です。で、これはでも紳士協定なんで、はい、見えないところで処理っていうのもあるかもしれないんですけど、自分が楽しむために、ぜひともルール守っていただければと思います。ちょっとルール読み上げていきます。まあ、見ながらでもよかったらお願いします。まず1戦目と、で、2戦続けて出てくださる方のために、ちょっと、頭申し上げておくと、1戦目は僕が鬼になって、皆さんは村人です。武器は取らないでください。絶対に。うん、ありがとうございます。本当だね。もう皆さんのね、みんな Twitter でリツイートしてくれたんですよ。Twitter のビュー1600、全部合計でね、2000超えてたと思います。本当にありがたいと思います。まず1戦目は僕が鬼になって武器を持たない村人さんはブーストアイテム、ドリンクは飲んでもらって結構です。大いに逃げ回ってください。で、2戦目は真逆です。僕がゾンビ、になります。人間様、参加者様全員は人間になるので、ドロップもですね、通常版と一緒です。普通の自分の好きな武器選べますので、武器を持って。ただし、投擲武器、グレネードとかスモークとか、そういうのは、落としてありますけど、取れないように設定してあります。そこだけご注意ください。で、ゾンビを倒した人、倒した人が MVP となります。ただですよ、皆さん、ゾンビの、やったことあるかな？ゾンビモードやったことある人は知ってるかもしれないですけど、ちょっとね、想像を超えた動きします。はい、これもお楽しみになさってください。そう、これね、ハンターになるこの鬼の方も緊張するんですよ。全然見つけられないのよ、敵が。で、もちろん、チーム内まとめて動いてもらってもいいですけど。はい。オッケー、シャミセン屋さんが勝った時は、そしたら20ペソ入れておけ。レディー、ゴー。皆様のご分をお祈りしております。鬼のたゆあみは必死に追いかけてまいります。めちゃめちゃ、フェーズ3ぐらいまでは、もう、なんか何も起きないなって感じなんですけど、フェーズ4ぐらいからちょっと地獄が始まりますんで。ちなみにね、皆さん、私は真っ白の格好してるので、比較的わかりやすいと思います。武器は村人さん持たないように、よろしくお願いします。神沢直樹を妻が見てる。いいですね。シリアスですよ、このゲームも。間違いなく。いやー、始まりますね。あと20秒。やばいなー。楽しいなー。狩る方ってね、楽しいっすよ。まあ、逃げる方も、まあ、大いに楽しんでください。面白かった。面白いです、このゲーム。はい、それでは、さゆあみ鬼ごっこ、3、2、1、スタート。いやー、これはですね、私の、ちなみに今、四角形出てますよね。あれ、第一アンチです。はい、あの中にアンチが来ます、皆さん。ただし、初めからアンチに入ると、鬼がいるかもしれない。このアンチ、やばそうだな、でも。やばそうだね。おもしれー。あら。意外とこう、空を飛んでても、人が見えないぞ。ちなみにね、鬼も、一般参加でやっておるので、足が速いわけではないです。なので、後半に追いかけるために、大量にアドレナリン注射を持っていきます。
そうですね。そして、始まったから明かしますね。応急はありません。包帯のみ置いてあります。で、カバンはですね、結構ドロップ率下げてあります。もうカバンない人は運がなかった。もう持てるだけ持って逃げましょう。はい、おっと、いいっすね。いいよ。あと、ちょっとこれはやりすぎやな。はい、今、強いて言えば武器を持ちました。あ、違う、これ取ってもね、意味ないんだよ。ないのよ。5ミリ武器、7ミリ武器はそもそもドロップしてないから。そもそもないんですよ。おー、いらっしゃいませ。はい、ただいま、スタートしたばっかりですね。まだ第1フェーズで、私は武器を持てますが、他の参加者13人、ね、一切武器持っちゃダメです。持っちゃダメです。持っちゃダメで、裸で逃げ回ってもらいます。まあ、割かし、そうですね、ベストは取れると思うんですよ。ちょっとね、2ベスは少なくしてありますけど、1ベスは割かしドロップがあるかと思います。そうこう言ってるうちにですよ、鬼が、カバンが見つからない事態に陥ってるな。OK。さあ、それでは、策敵をスタートいたします。こっちに、そうだね。まあ、ゆっくり行きましょう。まだまだ先は長い。はい。でも収縮早いですよね。フェーズ1早めてあります。もう収縮始まってますよ。皆さんお気をつけて。アンチで死ぬのはダメだ。さあ、弱み鬼から必死で逃げろ。さあ、誰が残るんでしょうね。僕の気持ち的には、うちのクレヨンクラン残ってほしいですけどね。あと、黒猫さんね。はい、残ってほしいですけど。ここはもう、パッと見た感じの熟練度一番高いのは、直吉さんですからね、これ。直吉さんが逃れるかもしれない。おー、いらっしゃいませ。はい、ちなみに視聴者様も、固定コメントにあります。読んでご応募ください。いやー、ちょっと待って、バックナイトはきついな。バックナイトとか言っちゃダメだな。きつい。そっか。これいらんのだな。これはいらんのな。よく考えたら。はい。いらっしゃいませ。あ、これはいるのよ。これは絶対持っとかないとダメだ。ん？ちょっと待って。あ、そっか。そうだな。決めた。こうしよう。あった！よーし、鬼がバッグを持ちましたよ。初カスタム。祝初カスタムね。まあ、オッケー。マントさん、ありがとう。まだね、第1フェーズ、第2フェーズは、まあ、見つからないですよ。こんなに簡単には、この熟練の猛者たちは、やられないよ。逆スタンもありかな。そうかな。はい。見ての通り、わかりますかね。アンチが四角形でございます。もう、これ、間違いなく、島に入ってくるゾーンですね、これは。ごめんなさい、W。いい、大丈夫ですよ。あ、ちなみに、今、レッドゾーン出ましたけど、レッドゾーン、普段よりでかくて長いです。気をつけて。当たらないなと思って、なんだろう、運に身を任せると死んじゃうかもしれないです。しっかりと逃げてください。乗り物がない分ね、ほんと中心にいると逃げきれない時ありますからね。気をつけてください。いらっしゃいませ。ああ、やばい。フェーズ2に突入しました。だいたいね、勝負がつくのは、フェーズ4ぐらいからちらほらですよ。さあ、さらに収縮が狭まった。さあ、勇敢な猛者は、いるのか？これでも、山か。山って見つけにくいよな、これ。なかなかですよ、これ。逃げ回ってください。ある意味、もう、陣地を尽くして、天命を待ってください。おかしいな。どこも空いてねえな。さすがですね。やっぱり、パブジーを熟練してやってる人はさすがですね、これ。でも、今回、グループ分けをしたことでですね、ある程度固まって落ちてると思うんで、ですね、見つかった時にはもう、まとめて成敗できるかと思います。まとめて成敗じゃ。さあ、でも、ファーストキル誰になるでしょうね。めちゃめちゃ面白い。探してる方は超楽しいですよ。さあ、ここでそしたら文明の力を使いましょうか。文明の力。
もう老眼だからね、肉眼で見つけれないこともあるからね。いや、みんなすげえな、かくれんぼの才能ありありだな。やばい。なかなか見つけられません。そう。でもね、テストマッチでやって分かったんですけど、フェーズ3ぐらいまではまあ見つけれなかった。フェーズ4からなんですよ。ここからがもうバチバチなんです。ドキドキしながら待っててください。ひょっとしたら人間同士、もう見つけ合ってるかもしれないですね。さあ、どこにいる？どこにいる？はい、まあ。とりあえず一軒一軒ちょっとしらみつぶしという手でね、行きましょう。さあ、ここには果たして村人をターゲットにしているのでしょうか。どうでしょうね。人生上げるとバレちゃうしな。難しいですね。はい、いらっしゃいませ。さあ、ただいま、マッチワン、私が鬼で13人の村人が逃げ回ってもらってます。ここからが面白い。ここからが本当に面白いです。マジで。マジで楽しいです。なるほどね。なるほど、なるほど。なるほど。三味線屋さんゲッチュ。さあ、三味線屋さんがダウン。ファーストダウンは三味線屋さんだ。オッケー。いや、私はここに3人をロックオンしていた。いや、これはちょっと遠いかな。ちょっと遠いかな。うん、逃げられましたね。さあ、弾を補給しておこう。おっと？おかしいな。もう一人いたと思うんだから。シャミセン屋さんは。毒ガに落ちるのか。落ちた。さあ、これは不可応用しませんよ。角キルは取りません。起こせる人は起こしてあげてください。もっくないけど。さあ、アンチ街にいる君たち出てくるんだよ。さあ、フェーズ5だよ。アンチ死は一番ダメだからね。さあ、あ、ここがクリアリングできたとなるとある程度絞れますよね。さあ、一人脱落。そして残ってほしいなって言ってたクレヨンクランがファーストキルでございますね。ん？でもおかしいぞ。ファーストキルが入らないぞ。これはひょっとして起こした？さあ、ぼちぼちドリンクを投入していきましょう。あ、減りましたね。シャミテン屋さんはお亡くなりだ。よし。いや、他の参加者さんがね、今のところ全く見つかってないんだよな。見つかってないんだ。見つかってないのよ。そう、匠ですね、本当に。まあ、この山っていうのがちょっと予想外だったからな。山上でしょう、これは。これはね。おっと？せい！あ、これは無理だな。オッケー！ X 君ですね。いいやつだったな。いいやつだった。いいやつだったよ。さあ、皆さんどこに逃げる？
いたぞ、次々と。いたぞ。さあ、あまり弾を使って、おっと、フラグが飛んできた。抵抗者がいるぞ。さあ、抵抗者がいる。さあ、これは下を狩るべきか、上を狩るべきか。そうですね。とりあえず今3人見つけてますよ。ああ、終盤戦。最後まで隠れ逃げ切るのは誰だ？誰だ？よし！おお、黒猫さんだ！オッケー。おっと、またフラグが飛んできた。攻撃者がいるぞ。攻撃者がいる。あそこにいるんだけどな。あそこにいるんだけど、分かっちゃいるんだが。あ、むずい。マジで16むずいな。さあ、平原に。これはもう山上から飛んでくるしかないよ。来ましたね、早速。あれ？なんで？パラシュートだけが来た。今、やっべ、見えねえ。やっべ、うめえ。誰だ？誰だ、うめえぞ。よし！よし！あらちゃんさん、ダウンでございます。いやーやばい、怒涛のフラグ妨害が。やばい。どっか捨ててんな、これ。近いよな。よっしゃよし、二人蹴ったぞ。いたー、みかんがいる、みかんがいる。おお、続々と出てきた。やべえ、これは。さあ、これはみかんをロックオン。みかんをロックオン。かけひかさん、いらっしゃい。おー、いた。やばい、フラバン攻撃がやばいな。怒涛のフラバン攻撃。匠だ、やばい、みんな匠だ。よし、ダウン取った。あと8人。めちゃめちゃ生きてるやん。やばい。あかん、テンション上げ上げ。これは上を借りに行くか。マジで。よし、2人切った。オッケー。頭切れだ、やべえ。よし、さあ、続々と死んでいく。残り4名。あ、下手くそ。よっしゃ、かけいかさんだ。面白すぎる。やばい、でも予想以上にみんな、うめえ。あかん、リロードが終わらん。よし、やれた。やれたぞ。よし、よし、あと1名。あと1名、2名。かけひかさんは死んでいる。ちょっと待って、これ、ひょっとして見えてないどこかでいるか、これは。伏せているのか。これはひょっとすると。よし！あ、ごめん！あ、切ってもうた！しまった！誰だ？最後。ヒデさん！最後、ヒデさんが居残り。ごめん、切ってしまった。一緒に踊ろうって言ってたのに。はい。2位、黒猫さんになってるけど、これは全員ゼロキルだから。最後、僕が撃ったのはヒデさん。ヒデさんが MVP です。おめでとう。屋根上、ってことは、誰だ？誰かが絶対寝そべってて、寝そべってて最後、見えなかったってことだよね。おめでとうございます。ヒデさん、MVP でございます。いやー、みんなうまいっす、逃げんの。うますぎる。やばい。はい。それではですね、ちょっと2部屋目。ナイス MVP。ナイス MVP、ほんと。ほんとすごい。はい。参加できる人は、そしたら、あ、予定通りですね。10時30分に終わりました。これね、一応2000予定してて、まあ、皆さん居残りのアンコールがあれば参戦行こうかなと思ってます。ただ、少なかったらね、もう2000で終わっちゃいますけど。
Thank you.